建設途中の水道橋か。水道橋。いや待って。スゲートの三時。クライブ？完成していたのかしら。え、チョコボめっちゃいるよここ。え、なんか馬車倒れてる。そこの人。ちょっと手を貸してくれ。行商人のロワン、どうした？イケメンが助けに来たぞ。ちょっと手を貸して。2回言ったな。と、ようやく頼れそうな人が来たかと思えば、よりによってベアラ。いやでもこのベアラ役に立ちますよ。イケメンだし。いや、頼める相手がいるだけいいか。人様のベアラを使うのは気が引けるが仕方ねえ。人様のベアラ、そういう感覚なの。そこのあんた、一つ頼まれてくれ。うん。見ての通り、俺の馬車はあの有様でな。お、チョコボたちが大事な積み荷を狙って群れてきやがった。あ、野生のチョコボなのこれ、やっぱり。急ぎの荷物だけでも先に届けたいんだが、ここを離れるわけにもいかなくてよ。チョコボに襲われたって。そこでだ。この先のマーサの宿まで、ひとっ走り荷物を届けてもらえないか。ああ、マーサの宿。あ、ちょっと、兄さん何も言わねえな。わかった。荷を預かろう。あ、やっと喋った。ありがてえ。こいつがその荷物だ。マーサの宿の馬屋番に渡してほしい。馬屋番ね。兄さんで運べる量なんだ。そのまま受け取って構わんからな。え、マジ？あんたの主人に礼だと言っておいてくれ。あ、本当に報酬もらっちゃっていいの？よろしく頼むよ。あ、ありがとうございます。肩おしゃれっすね、その場合。え、チョコボめっちゃいる。チョコボに襲われるとかあるんだな。やっぱ野生のは割と凶暴なのか。お、でっけー、すげえ。あ、兄さん、頭がっつりいかれてるよ。シリアスな顔してるとこ悪いけど、すごい頭グイいかれてるよ。餌だと思われてるのかな。あー、兄さん、そんなところにアイテムはないよ。好奇心旺盛なのはいいことだけど、ジルもドン引きしてるからやめようよ。あ、この人か。馬屋版のジェラード。あんたが馬屋番か。こんにちは。行商に頼まれて荷物を届けに来た。名前美味しそうですね。預かった荷物。はい。す。確かに俺宛てのようだな。迫真の表情で渡すベアラーに荷物を預けるなんて。まさかあの行商に何かあったのか。いや、なんかチョコボに襲われてたよ。囲まれていた。うん。しばらく動けないだろう。カクカクしかじか。そういうことか。きっといつものように大量のギサールの野菜を積んでたに違いない。あ、ギサールの野菜出た。ギサールの野菜を。あれはチョコボの大好物だ。おね、風が甘くて漏れた匂いに集まってきたんだろう。あ、ギサールの野菜のせいで。じゃあチョコボを使って荷を運ぶ。ああ、なったんだ。だから餌になるギサールの野菜もよく売れるのさ。なるほど。節度を守ってれば儲けれたものを。え、あの行商も少しばかり欲をかいたようだな。なんか教訓めいたことを言い出す。こいつは急ぎの荷物だったから助かった。あんたの主人にも礼を言っておいてくれ。ああ、主人ね。主人ジルってことになってんだっけ。ああやった、クリアした。まあ、兄さんの頭もギサールの野菜の匂いしてたのかもね。ちゃんとシャンプーしないよ兄さん。あ、お、すげえ。あ、チョコボ来てる。よしよし。あ、すごいすごい。え、これあなたのチョコボですか。めちゃくちゃ話しがいというか、なんかリードとかつけないんですね。ねえねえ。めちゃくちゃ鬱陶しそう。ねえねえねえ。あ、止まっちゃった。いやーかっこいいわクライブ。最高だよ兄さん。ワンワン。お、街道を外れようもんなら魔物や野党が出てきて。ここ景色いいっすね。ザンブレクが統治してからは、うん、この辺りも本当に物騒になっちまったよ。あ、そうなんだ。今ザンブレク公国がね。そうかねえ、大変っすよね。兄さん、人にはパーソナルスペースっていうのがあるんだよ。パーソナルスペース。兄さんはまだ知らない言葉だったかな。え、めっちゃ景色綺麗じゃないクライブ。あれなんだろうな、なんかでっけえ。あれロザリアかな。あれクライブの故郷か。なんかすごい街みたいなの見えるけど。ガブ、この宿の主人は仲間だと。あ、ついたついた、マーサの宿。話を聞いてみましょう。あ、マーサの宿結構栄えてるな。マーサさんのとこに運ぶのは宿っていうか街みたいじゃない。あ、
今日も暇なんでしょ。あ、あたしと遊んでよ。まだ見回り中なんだ。後でな、後で。兄さん、兄さん、兄さん顔が怖いよ。顔が怖いよ兄さん。こんな人通りの多いところでそうやって往来でイチャつくのは良くない。声小さいよ兄さん。目つき怖すぎるよ。これかマーサの宿。こんにちは。水道橋を建ててた頃が恋しい。お前がマーサか。いやクライブこんなんじゃない喋り方。こんにちはジル。あ、なるほど。あなたがこの宿のご主人ですか。ベアラー勝手に喋れないから。可愛いお嬢さんがベアラー兵なんて連れて私に何の用だい。お前がまさか。できれば怖い。ロザリアで旅をするのに安全な道を教えていただければと。うん。その前に気をつけるんだねお嬢さん。え、今のロザリアで目立つことをすればたとえ誰のベアラーだろうとしょっぴかれちまう。お兄さん、そうなりゃあんたもただじゃ済まないよ。目立つことならなおのこと教えてくれないか。お、ガブからあんたを頼れと言われた。あ、ガブね。そうガブ。いや暗いマジで。こっち。お、裏通された。いやマジ意気消沈兄さんになってからずっとこんな喋り方だよな。大丈夫か暗い。すまなかったね。私はこの宿の女将をやってるマーサだ。お、シドたちの協力者ってところさ。名前を出したら態度が変わった。隠れ家にベアラー兵の新入りがいると聞いてたけど、あんたのことだね。あ、やっぱ秘密にしてるんだな。どこへ行きたいって。表向きはフェニックスゲートだ。フェニゲね。どうしても確かめたいことがある。確かめるっていうのはやっぱあれ。そうかい。本当に兄さんがジョシュアを殺したのかっていうことか。なら確かめれんの。兵が少ないイーストプール方面がいいけど、そちらへ向かう橋が壊れちまってね。あ、橋が壊れている。私らも行き来ができなくて困ってるんだ。え、直せないんですか。だけど修理しようにもうちの大工が戻ってこない。あ、デークが。全く困ったもんだよ。どこ行ったのデーク。戻ってこないってなぜです。うん、さあ仕事に出て行ったきりさ。あ、じゃあ途中で守るRPG らしいイベントが始まった。だったら俺たちが迎えに行く。デークを助けに行く。連れて戻り次第急ぎ橋を修理してほしい。やっぱ令和の RPG でもこういうのやるんだな。こっちにとってもありがたい。悪いけど頼めるかい。任せてクレイブ。ほっ、おら、ナイス兄さん。兄さんは最強だ。お、ありがとうよ。おかげで助かったぜ。そんな顔してたんだ。もしや大工のバーナードさんでは。男前なんだけど。ああ、そうだが、お嬢さんたちは何者だい。便利屋のイケメンです。マーサさんの依頼であなたを迎えに来ました。後方腕組み兄さん。そいつは面倒をかけたな。めっちゃ気になるな。橋脚の点検を終えて一息ついてたところを魔物に絡まれたんだ。あ、やっぱ魔物襲われてた。あんた方が来てくれなかったら俺は今頃おっちんでたよ。おっちん出なくてよかったですね。やれやれ、マーサにも心配させちまったな。この宿場はベアラの数が少ないようだ。おお、確かに確かに、あまり見かけないわこの辺りで。ベアラ少ないんだここ。広告の測量になって何かあったのか。ロザリアね。お、そのポーズ。ホリフレムのクリスタル不足を補うためだ。クリスタル不足。何でもコートじゃドレイクヘッドからのクリスタル採掘量を削減してるって話でね。あ、採掘すんだねクリスタルって。その影響で私ら民草へ配給も少なくなってたんだが。なるほど、配給されんだクリスタル。今度はクリスタルなしで労働できるベアラまで取り上げられるようになっちまった。あ、そういうこと。ザンブレク公国はベアラをひどく扱ってきたけど、ここも属領になってからは同じさ。ロザリアやっぱザンブレクの領土になっちゃったな。で、そこにベアラが取られてる。
男の子を産んだそうじゃないか。誰？シーア。赤ん坊はどうしたんだい？うん、聞いてちょうだい。恐ろしいことにベアラだったの。おぞましいったら。まあなんてこと。お役人には届けたの？生まれてすぐ分かるんだ。すぐに軍で処理してもらったわ。今日はその帰り。処理？気が気じゃなかったんだから。何か悪いことが起こるんじゃないかって。でも処理が済んだのなら一安心ね。処理って何すんの？ママ、ちゃんとした弟が欲しい。おい、キッズ。きっとそのうちにね。それまでいい子にできる？どう？わかった。ちゃんとした。本当に人間扱いされないんだ。信じられないかい？ベアラーとして生まれたら。ヘルウィン様が治めていた頃のロザリアではベアラーはここまでの扱いを受けなかったものね。父上は優しかったんだね、ベアラーに。でもこれが私たちの当たり前なんだよ。はあ。処理ってマジで殺してるわけではないよね。だって労働力として扱ってんだもんね、ベアラー。これを近くの修道院に届けてもらえないかい？何これ。あんたたちはあそこでしっかりと現実を見た方が良さそうだ。現実？リアル？何？何見さされんの？修道院というのは、悲しみの入り江にあるグレードモン修道院だ。悲しみの入り？あそこの院長とはちょっとした知り合いでね。マーサからの届け物だといえば通じるよ。もう名前が嫌なんだけど。悲しみの入り江。おー、そこ行けって。なんだ、現実。現実と書いてリアル。まあじゃあ行ってみるか。あ、チョコボ？ブルーバード。なにこれ。これ魔物？めちゃくちゃチョコボに似てるけど。あー、魔物だ。あ、こっちはチョコボだ。あ、チョコボも戦うの？マジで。あ、戦うんだ。やっぱ、危ない。ノラチョコボ、魔物扱いなんだ。で、このブルーバードはなんだ。これもチョコボの仲間なの。ほら、あ、焼き鳥。よし。いや、でもなんかチョコボと戦うの罪悪感あんな。本作魔物扱いなんだな、普通に。マーサさんの依頼でお届け物が。あ、はい。これどうぞ。これ何？何が入ってんの？タピオカ？なるほど。あ、何かを理解した。お二人ともこちらへ。ああ、あ、トルガルは？トルガルは入っちゃダメなのかな、やっぱり。じゃあトルガルは俺と待っとこうか。いやだ、死にたくない。何これ。痛い。どうか痛み止めを。ベアラーの。怖い。一人にしないで。診療所？ここにいますよ、大丈夫。ベアラーを治療してんのかな、この人たちは。マーサがこれまで買い取ってきた捨てられようとしたベアラーたちをここにかくまっているのです。捨てられかけたベアラー。彼らはもう長くはない。ここで石になって死んでいくだけ。石になる？なんだそれ。ベアラーって、おお、固まってんのこれ。ベアラーって死んだら石になるの？おお、なんで？全身に石化が。そういう体質ってこと？これはベアラーが必ずたどる末路。全身が石化するまで生身のまま魔法を使うことを強いられ、動けなくなれば捨てられてしまう。私にもマーサにもこの現実を変えることはできません。だからせめて最後くらいは人らしく見とってやりたいと。なるほど。これが現実か。でもなんでそもそもベアラーはこういう扱いを受けることになったんだろう。
あなたの魂が幸大きいものであれと心より祈っていますよ。安心を。昔になんかあったのかな。今はこれが常識みたいだけど。ありがとう。やっぱ普通のベアラーはこんな風に見取られたりしないんだろうな。あ、意思になったのか。じゃあクライブもこうなるのか。クライブはドミナントだから違うのかな。お薬を届けてくださって本当にありがとうございました。彼らも少しは楽にいけるでしょう。あー、痛み止めの薬か。タピオカじゃなかったな。もっと深刻なやつだった。宿場へ戻ったらマーサにまた二人亡くなったと伝えてください。わかりました。めちゃくちゃすごい現実見せられた。まあ本当にこういうひどい扱い、まあ人間扱いされてないっていうね。まさかところに戻るか。ベアラーは、そうね。いや、そりゃこんな空気なるわ。悲しみの入り江、悲しすぎるだろマジで。ここどうだい、現実ってのを見た感想は。いや、何も言えないよ。何も分かっていなかったということを今更のように思い知ったよ。あーね、ベアラーはただ少し人と違うだけだ。まあ、言葉では聞いてたけどね。虫けらや化け物のように扱われる。目の当たりにすると違うな。これがおかしいって気づいたやつが動かなきゃ、いつまで経ってもイカれた当たり前のままなのさ。なるほど。だからあなたはシドに協力を。シドおじは大したことはしてないよ。これを変えようとしてんだね。私にできるのは彼らを買ってかくまうことだけ。じゃあ修道院にいたベアラーたちも。そう、書類の上では私の所有物だ。言ってたね、マーサが買ったって。私の身分で手を出せるのはああいった先の短いベアラーくらいだけどね。悔しいけど。でも割と各地にこういう人がいるんだな、ベアラーの味方してる。大工のバーナードから知らせがあったよ。あ、イーストプールへの橋が修理できたそうだ。ああ、よかった。大事な用があるんだろ、気をつけておいき。フェニーゲーね。世話になったな、マーサ。もういつの間にか兄さんメインで喋ってんの。いけない、私そびれてた。お、何？こいつを見せれば私の仲間が何かと口を聞いてくれるはずさ。なんかくれた。え？あ、信頼の証だ。Tポイントカード。用事が済んだらまたおいで。簡単に引き続き2枚目だよ。やったね兄さん。兄さんは2枚目だから2枚持ってるのが似合うよ。シド。え？クライブ様とジル様は本当に生きていたのね。え、あれ？二人とも行ってらっしゃいませ。どうかどうかお気をつけて。あれ、ロザリアのもともと進化だった人？なんで隠してるんだそれを。あれか、なんか下手なこと言ったらバレちゃうからかな、クライブたちが。え、ちょっとまだ見てるけど上から。じゃマーサさん、いや聞こえてましたよ。気をつけておいき、用事が済んだらまたおいで。ああ、やっぱりこの態度だわ。兄さんたちの前では出さないんだ今の。元ロザリアの人か。やっぱりまだ知ってる人はいるんだね、クライブたちのこと。なんだ。あ、指導陣。え、指導陣おる。なんで指導。あ、よー、クライブ来てたのか。お、たまたま。その腕はたまたまいただけ。ああ、これか。腕が長いこと戦ってきたからな。おかげで近頃は無茶もできる。え、石化してるじゃん。石化だよね。やっぱドミナントも石化すんだ。まあこいつは歴戦の勇者の証ってやつだ。
気にしなくていい。最近めっちゃ血吐いてたけど。タバコやめな。タバコ余計体悪くそうだけどな。やっぱドミナントってストレスたまんのかな。え、なんか気まずそう。そうか、旅に出るんだな。ああ、そうだよ。世話に。で、指導者はどこ行ってんの。よくしていただいて感謝しています。うん、もう隠れが戻らないのか、クラブたちは。自分たちで決めたことだ。俺たちの邪魔さえしなければそれでいい。どこへでも行っちまえ。ちょっと寂しそう。あ、ぐついた。いや、絶対寂しがってるだろ、指導寺。まあ、しょうがないけどな。クライブたちとは目的違うからな。俺が昔、好いてた女が、難儀な生き方をしていた、お前のように。あ、そうなの？昔の女の話、急にされたんだけど。それ姉さんのことなのかな。救ってやりたかったよ。姉さんではないか。救ってやりたかった。一度は救えたつもりだったが、それも所詮は俺の独りよがりだった。おう、一度は救えた。え、やっぱ姉さん一回助けてたよ。傲慢なんだろうな、他人を救うなんてのは。なんだかんだと言葉を重ねても、結局はこっちの思いを押し付けたに過ぎない。いや、これ姉さんじゃない、やっぱり。伝わらない言葉っていうのは、どんだけ発しても発していないのと同じだったってことさ。いや、姉さんのこともめっちゃ。けどな、これだけは言わせてくれ。説得しようとしてたもんな、指導寺。貯めるね。過去のお前をなかったことにするなよ。え、受け入れろ。自分を受け入れてやるんだ。あ、自分を、過去を受け入れる。兄さん、きっとお前の生き方はこれからも難儀なんだろう。ずっと意気消沈兄さんだよ。だから自分くらいは救ってやれ。お前を救えるのはお前だけなんだから。指導寺、やってみるよ。でもめちゃくちゃ応援してくれてるじゃん、クライブのこと。ジル、確かにな。あんたもいろいろあるようだが、こいつのことをよろしく頼む。よろしく頼まれてる。ええ、わかったわ。え、てか指導寺、それで最後か。マジで別れるんだな、うん、もう。ばあさんのお使いはしまいだ。どやされる前に帰るぞ。今から帰るとこなんだ。また。じゃあな。いや、また出てきてほしいな、指導寺。いや、絶対出てくるだろうけど、ラムーのドミナントだから。いや、でも確かにな、クライブを許せるのはクライブ自身だけだから。期待、いつか自分のことを許せる日が来るといいな、兄さん。じゃあ、フェニゲー行くか。こっちか。ここには幼い頃将軍と来たことがある。あ、将軍。マードック将軍はご健在だろうか。あ、そうなの、将軍と来たことあんだ、ここ。将軍は生きてる。いや、まあ確かまだわかんないけど、将軍どうなったんだろうな。確かに写真の中ではね、将軍との思い出がまだ残ってるけど。村だ。これイーストプール。あ、イーストプールだ。フェニゲ行く前にここに立ち寄るのか。随分と静かね。静か。活気がない村に。あの、もしやクライブ様では。え、ドキー、バレとる。なんで剣に手をかける。誰？私、ハンナです。マドックの家内の。あ、将軍の、将軍の奥さん。ああ、ついさっき。やっぱりおもざしがあの頃のまま。いや、ついさっき将軍の話してましたよ。クライブ様もジル様もよくそこ無事でおられました。ジルのことも気づいてる。いや、トルガルもでかくなってますよ。あなたこそ。ハンナ様。ジル様。将軍はどうなったんだろう。
あ、すごい泣いてる。ま、13年ぶりだもんな。普通生きてると思わないよ。お二人ともここで立ち話もなんです。大したお構いはできませんが、うちに上がっていらして。え、いいんですか。いや、兄さん、ギスハルの野菜の匂いしますけど大丈夫ですか。ええ、喜んで。いや、お風呂も入らせてもらえな、クライブ。全然そういうの入ってないだろ、お前。え、てか将軍は。いや、なんか将軍なんかいなそうな雰囲気じゃないこれ。そうですか、あの日からずっと旅を。くら、家クライブ。鉄王国の手から逃れるためとはいえ、はあ、幼いお二人だけで旅なんて。ああ、嘘ついたのかな。幼い二人では旅してないもん。あ、ベアラーの刻印。いろいろありました。でもなんとか生きてここに。心配させないためかな。またあなたに会えたのは幸いでした。いや、本当にお城の人じゃんだって、この人。将軍の奥さんってことは。え、てかマジ将軍は。クライブとジル、コップギリギリに置きすぎじゃない。こぼすよマジで。もうちょっと奥の方に置きな。ハンナ様はずっとこちらで。あ、ハンナさん。ロザリスならクリスタルの加護を受けられるでしょうに、移られないのですか。王都の方には行かないんだ。この家には思い出がありますから。将軍との。え、ひっそりと暮らせるのならそれで良いのです。いや、思い出って。移ろうにもアナベラ様は平民を受け入れないでしょう。あ、母上ね。ロザリアがザンブレクの属領になってから。アナベラ様。アナベラ様が皇室に入られてから全てが変わってしまいました。あ、そうなんだ。ええ、そうですね。母上皇室に入ったんだ。私ったら、あ、クライブ様の前で。ああ、いや、いいんです。でも母上がおっしゃる通りですから。どうしてるかは分かったな。皇室か。しかしマードク夫人、あなたは将軍の妻だ。貴族と等しい扱いを受けられるのでは。あ、そうなの。ロザリアの。そう、ご存じないのね。夫はあの日亡くなりました。ああ、フェニックスゲートから戻らなかった。やっぱり将軍。ああ、やっぱあの時まさか死んじゃってたんだ。将軍も。クライブ、クライブ、思い出した。まあ、クライブ様、お顔色が、旅の疲れでも出たのかしら。いやー、今夜だけでもどうか、うちで休んでらして。ああね、甘えたら、ね、いや、マジクライブ休んでるところ久しく見てないぞ。え、いや、でもまあ確かに将軍はな、なんかイフリートに焼かれて死んじゃったのかな、あれは。せっかく部屋を用意してくれたのに。いや、どこで寝とん。いや、甘えられないさ。甘えろ。まあ気持ちはわかるけど。明日の朝にはあなたの着替えも用意してくだされって。着替え、ご好意に感謝しましょう。せめてジルは部屋でもいいんじゃない。クライブは気にすんのはわかるけどさ、ジルもここなんだ。てかここ何、マジで馬屋、小屋みたいなところで寝てるけど。あれから13年だ。うん、すげえ V ネックだな。俺は血を吐いながら生きてきた。月。俺はジョシアに生かされたんだ。フェニックスの力。だからあいつの仇を討つと誓った。この手で火のドミナントを殺すと。それだけが生かされた意味だと思ってた。うん、だが現実はどうだ。ジョシアを殺め、将軍も多くの人も。いや、兄さん、僕は生きてるよ。なのにどうして俺はまだ生きてる。ジョシアはまだ生きてるよ。私も同じよ。多分
私が戦って多くの人が犠牲になった。大切な人もたくさんたくさん。お、ジル。本当は私、ダルメキアとの戦で死ぬつもりだった。あ、そうなの？耐えられなかった。自分を保てなくて、おかしくなってしまいそうで。タイタンと戦ってた時か。クライフ。君も。あ。この二人、境遇が似てるんだな。ねえ、子供の頃、二人で月を眺めたのを覚えてる？あった。あ、クライブがあの時メティアに語った願いは叶ったわ。片ポンできなかったやつね。メティア。え？お！若返っている。クライブは無事に戻ってくるよ。あなたは生きてる。それにはきっと意味があるのよ。なるほど。おい！おい！そろそろ寝ましょう。兄さん！いや、ああじゃなくて！おい、クライブ・ロズフィールド！クライブ。いや、今の兄さんから行くとこだったよ！いや、なんかジル唇んーってなっちゃってたもん、最後。あんな唇の動き初めて見たよ。いやマジムード読めないブロズフィールド。いやまあ分かってはいるのかな。でも照れちゃって兄さんは。本当に助かりました。おえあの兵装のままじゃ悪目立ちしすぎた。あ、着替えてる。こうして見ると若い頃のエルウィン様にそっくり。兄さん、まさか父上のものが残っているとは。パッケージの服だ、かっけえ。太后をお継ぎになる前はよく旅に出てらしたから。うちの人と一緒に。てかこれ父上の服なんだ。記念に残していたものです。お役に立てたのなら何よりですわ。いや父上ちょっとセンス中二じゃない。こんな服着てたの若い頃。よかったんですか。思い出の品だったのでしょう。めっちゃ黒でトゲトゲしてんだけど。お気になさらず、エルウィン様もお喜びでしょう。あ、父上こういうの好きだったんだ。いやマジかっけえこの服。いや似合ってるよ兄さん。似合ってる。おう、似合ってる似合ってる、かっけえ。あ、でもちょっと胸元ざっくり開けすぎじゃない？もうちょっと閉まんないよ、それ。感謝します、ハンナ様。胸筋出すね、兄さん。本当にありがとう。お世話になりました。あ、ありがとうございます、いいね、服も。こちらこそ。もらっちゃって。まるで昔に戻ったようで、たとえひとときでも幸せでした。ああ、よかった。かっけえ、マジで、兄さんの服。お元気で。お二人に幸を分からんこと。いや、ハンナさんも。あなたもどうか元気で。元気で、まあ、将軍の剣はね、まあクライブはこれから折り合いをつけていくしか。おお、いやマジかっけー。イーストプールの北門を出れば。え、なんかフェニックスゲートに抜けるはずだ。なんかバットマンみたいなんだけど。行ってみよう。すげえ、なんか全体的にレザーでパツパツなんだよな。イーストプールを出れば、はい、その先は黒の一体。いやちょっとサイズ合ってなくない？やっぱ二人ともどうかを。上半身パツパツじゃない？まあ兄さんはそれでいいっていうのはいいんだけどさ、かっこいいけどさ。てかジルに、ジル昨日の夜のこと気にしてないといいな。もう二度とジルの方から迫ってくれないんじゃないか。あんなことがあったら。おひゅーナンバーワーン。クライブイズナンバーワーン。いいね兄さん、かっこいいね。いやマジ何そのポーズ。イーストプールの村尾さと言ったな。お、先ほどの話を詳しく聞かせてくれるか。イーストプールの村長。このイーストプールではロザリア公国からの命により、行き場をなくしたベアラーたちを預かっておりました。あ、そうなの？ベアラーを預かっていたロザリアの。
彼らは13年前の戦乱、鉄王国がロザリアへ侵略した折に主を失った者たちなのです。ああ、なるほど。ロザリア亡くなったからか。あくまで一時的な処置ということで、ことが落ち着き次第お返しするはずだったのですが、うん、ロザリアがザンブレクの属領となった時の混乱で決め事もうやむやに。だから主がいないのね、ここのベアラーは。本来なら現在のロザリアを治めている属領総督府に返還するのが筋なのでしょう。属領総督府ですが、広告のベアラーの扱いを見るに切り出すこともできず、こうして預かり続けていたというわけです。そこザンブレクだと、そういうことだったのか。扱いがひどいから、ベアラーの。そこでクライブ様、お願いがございます。え、どうか彼らを引き取ってはいただけませんか。え、兄さんが。彼らの中にはロズフィールド大公家に仕えていた者も多い。いやいやいや、クライブ様が主となるのは本望でしょうから。いや、すごい大所帯になっちゃうじゃん。それそれはできない。今の俺には彼らを守ることなど。修学旅行みたいになっちゃう。さようでございましたか。あ、勝手を申しました。今の話はお忘れください。ああ、もう引き下がった。しかしぶしつけながら一つだけご慈悲を賜りたく。お、何？俺にできることなら。胸筋触る。普段のベアラーたちの中にエルイン殿下を敬愛してやまない年寄りがおります。年寄り。再び殿下を主にすることがかなわずとも、せめてクライブ様のお姿を、お殿下によく似たそのお顔を見せてやっていただきたいのです。あー、クライブやっぱいいだろう。父親になんだね。ありがとうございます。もういや、顔だけじゃなく胸筋触ってもいいよ。いつもは村の井戸のあたりにいます。はい、どうかよろしくお願いいたします。わかりました。あー、じゃあその人に顔を見せてあげたいのか、兄さんの。お安いご用。兄さんのイケメンフェイスを存分に拝ませてやる。エルヴィン様によく似てるから。やっぱそうなんだ。お年寄りのベアラーに会ってみましょう。おお、殿下。お、エルヴィン殿下。父上だと思われている。ようやくいらしてくださったのですね。泣きそうになっている。俺は。お、クライブ。あ、振りをしろって父上の。できるの、兄さん。ああ、ずいぶん待たせたようだな。やってる、優しい。待っておりました。優しいよ、兄さん。殿下がいらしてくださるのをずっと。その優しさはロザリア中に響き渡るよ。ああ、これでやっとロザリス城に帰れます。また殿下のお食事を作る手伝いができます。父上、城に戻ることはできない。じいさんって。それに俺は今旅の最中なんだ。あれ、ちょっとクライブ出てきたな。だから俺の用事が済むまでもう少しだけここで待っていてくれないか。ちょっと父上っぽくなくない？迎えに来る。お、迎えに。待っておりますと。お、いつまでも、いつまでも。え、なんか約束しちゃったけど大丈夫？兄さん、迎えに来るっつって。ありがとうございました、クライブ様。お、それにジル様も。いや、いくらでもこのイケメンフェイス使ってくれ。エルヴィン殿下だけ、思い出の中だけでしかもう生きていけないのです。思い出の中でだけ。ですが、それは我々も同じかもしれません。生きていくのにこの現実はあまりに辛すぎる。あ、やっぱベアラーじゃない人たちも辛いんだな、生きるのが。この村に黒の一帯が迫ってからというもの、作物の実りが悪くなり、村人たちは次第に去っていきました。あ、なるほどね、黒の一帯のせいか。ハンナ様が家財を売って用立ててくれた恩情にすがらなければ。え、そうなの？残された我々は日々を暮らしていくこともできません。ハンナさん家財売ってんだ。ベアラーたちを養いたくとも、これ以上はパン一切れすら与えることができないという状況なのです。そんなに切羽詰まってんだな、生活が。そんなことに。属領総督府にも陳情してみたのですが、うん、彼らは
エルヴィン殿下を敬愛する我々を対抗派と呼び、相手にすらしてもらえないありさまで。なるほどね。シドという知人がいる。彼ならベアラーたちを受け入れてくれるはずだ。ああ、シド王子ね。俺の用事が済んだら話をつけておく。決して悪いようにはしない。村から出ていくの。感謝いたします。ああ、そこは出ていくんだ。やっぱりクライブ様、御用向きが済んだらここに立ち寄っていただけますか。ハンナさんは出ていかないっつってたけど、貧しい思いをさせているハンナ様の身の回りのことも含め、お今後のことを相談させてください。そうね、ベアラーの件とかもね。必ず寄ろう。うん、行ってらっしゃいませ。クライブ様、ジル様、おどうかお気をつけて。ありがとうございます。アールツー、最近なんか四角とか R1 なくない。黒の一体だ。もっと僕の力を使ってほしいんだ。こんな村の近くまで。あ、大地が黒ずんでいる。あ、もうここ黒の一体なの。エーテルがすっかり失われているんだ。マジで村の隣じゃん。こうなれば何も生まれず育つこともない。お、まさに死の土地か。走りながら。唯一の救いは魔物も出ないことね。ああ、そっか、魔物もいないんだっけ。ここでは魔法が使えないな。そうだ、兄さん。そうね、エーテルがなければ命や魔法ですら。てかマジで村の的なりなんだよ。こんな景色になるとは。黒の一体が。お、あ、着いた。あ、見えてきた。フェニックスゲートだ。フェニゲだ。あそこでね。あそこで俺は全てが始まった。いやでも確かめに来たわけだから、兄さん。行きましょう。うん、確かめよう。あの日何があったのか。あの日にもう一度。あの日にもう一度。詩的な表現。え、でも確かめるとかできんのかな。誰がジョシュアを殺したのかっていうの。